モカ太郎の動画。よいしょ。お。おはようございます。モカ太郎です。巨大な箱が届きました。お友達からの大量のたけのこをいただきました。ありがとうありがとうなんかもう一生懸命掘ってくれたみたいで、それを今から下茹でしてアク抜きして調理していこうかなと思います。パンえぐっ、ちょっと待って、持ち上がらん。ちょっと待って、これはえぐいぞ。いやすごいや、こんなに掘ったの、すごいな。いやいやいや、これやばい、すごい量だなこれ。すげえな。いやいや、すごすぎっしょ。よく掘ったなこんなに。あー、いい香りする、すごいいい香り。なんじゃこの大きさ。すっげえこれ。ちょ、この大きさやばくない？恐竜の尻尾みたい、すごいねこれ。じゃあね、このちっちゃくて可愛いやつ、これを煮ろう煮ろう。鍋に入る大きさのものをちょっと探そうかな。ここら辺だったら鍋入るわ。でね、あのすごい新鮮なタケノコなので、この状態で皮むかないで煮るんだって。煮なさい言われた。で、新鮮なタケノコって皮ついたままだとアク抜きするのに米ぬかだとか溶き汁だとか重曹入れるでしょ、いらないみたい。もう新鮮なやつはこのままぶっこんで煮て、もう剥いてかぶりつけ言われた。で、やってきます。モカ太郎の動画。この中にこれを直接入れちゃう。まだ入るな。これ入るな。これ入る。あといらっしゃいます？入れるやつ。うん。じゃあこの状態でお水ダップダップに入れて落とし蓋して煮ます。2時間。あ、ドラム缶使えばよかったんだけど、あのごめん、灯油入ってるから諦めた。じゃあ2個目のちっちゃい鍋の中に、剥いて茹でるときはお米のとじ汁とか、お米直接入れちゃったり重曹入れるとか、いろんなやり方あると思うんだけど、うちはお米でやるわ、お米。ってことで剥いていこうか。先を斜め切りしなさい言われたからするね。結構切っちゃっていいって言われたんだよ。よいしょ、切れた。こんな感じで、そしたらお尻の方に切れ目入れる。剥きやすいようにね。そしたらムキムキしていくよ。うわー、最高だねこれ、最高だねこれは。やばいわ、香りがもうこの時点ですごい、はあ、幸せじゃん。めちゃくちゃ柔らかいね、簡単に剥けるよ。新鮮だからかな、普通こんな柔らかくないもん。で、ここのボコボコ好きな人いるよね。ちょっと取っちゃうか、硬いところ、歯ごたえあって美味しいね。ちょっと取っちゃおう。ちょっと入んないから半分に切るね。よいしょ。うわー、めちゃくちゃ美味しそう、やば。よし、もう一個切れるね。あ、切り方ミスった、ミスった。はい、じゃあお水ダブダブとお米入れていきます。モカ太郎の動画。
暗黒大陸。はい、煮終わりました。よいしょ。はい、皮付きこんな感じ。これはね、このまま剥いちゃう。こんな感じで、マジ美味しそう。うわー、めっちゃいい香りする。あの、トウモロコシみたいな甘い香りする。はい、じゃあこんな感じで剥き終わりました。この後ね、普通はあの調理するんだけど、このまま贅沢にいただきます。いただきよ。あんまあんま、待って、スイーツだよこれ。あんま、あのね、皮付きやば。待って、これ、ま、美味しすぎる。あのね、タケノコのこの、なんていうの、層になってる部分にタケノコの甘いエキスがいっぱい入ってて、かじった瞬間にそれが口の中でブッシャーなるの。何にもつけてないんだよ、ただ茹でてるだけ。めちゃくちゃうまい。調味料いらない。マジで美味しい。わ、これはやっぱり美味しいわ。止まらん。美味しすぎて止まらん。止まらん。うまい。ありがとう。ふふふふわふふふふふ。やべ、くしゃみ出そう。わー、めっちゃ美味しそうじゃん。